今回は霧雨マリサの嫁候補ランキングを解説していきますよ。おお、夢のある面白そうな企画じゃないか。18年ぶりに東宝人気投票ランキング1位になった霧雨マリサといえばやはりカップリングの数の多さ。そんなマリサの名カップルはどの組み合わせなのかランキング形式で解説していきますよ。それではまずはじめに東宝プロジェクトのイケメン枠、兼彼氏枠の霧雨マリサについて解説しましょう。霧雨マリサは言わずと知れた東宝プロジェクトの主人公で可愛い見た目とは裏腹にボーイッシュなのが特徴です。見た目としては魔女っ子で身長は成長期の10代前半の少女たちとしては、やや低いグループって感じだな。ウェーブがかかった金髪に、片側だけ垂らした三つ編みが基本。この片方三つ編みが可愛いんだよ。だから私も真似してるの。完全に巻きパン意識してると思って。服装は白いリボンのついた黒い三角帽子に、白ブラウス黒系の服、白いエプロンが基本で、黒と白が中心のカラーリングからゲーム中の相手からは黒いの黒い間など、黒を強調されて呼ばれるぜ。もう一人の主人公白霊霊夢の紅白巫女と呼ばれる赤と白の色合いとは対照的になっているな。これは霊夢の持つ陰陽玉にもかけているようにも思えますね。見た目は女の子といえど、二次創作でのカップリングは友人の霊夢や、同じ魔法使いのパチュリーにアリス、付き合いの長い凛之助など多くいます。他に、昨夜、ミマ、ルーミア、ナルミと、主人公ゆえの行動範囲の広さからか霊夢と並んで二次創作内最多のバリエーションを持ち、数々のレディーを抱いてきたのです。その言い方はやめてもらってもいいですか？これまた作品ごとに増えてますもんね。なぜこんなにもカップリングがいるかというと、まず男子キャラが少ないのと、中性的な口調、ひょうひょうとした態度、知的で洒落たセリフの数々がマリサをカップリングの彼氏的ポジションにするゆえんですね。特にエイヤ賞発売後の2005年頃までの二次創作はこの傾向のものが多かったんだ。確かにエイヤ賞ではダゼの数が多かったというのもありますね。語尾がダゼなせいか、二次創作では男らしい描写が多かったりします。しかし代わりが増えた分、最近は少なくなってきたようにも感じられるな。また原作も二次創作も最近のマリサは可愛らしい方面で強くなっている傾向にあるからとも言えるな。さあ、そんな可愛さとかっこよさを持ったカップリングの多い霧雨マリサにふさわしい花嫁は誰なのか、ランキング形式でご紹介していきますよ。それではまずはじめに紹介するマリサとの花嫁ランキング第7位は、フランドールスカーレット&霧雨マリサです。意外な順位。なんかこのカップリングってよく二次創作で見かけるからもっと上な気がしたけどそんなことないの？確かに原作でも数少ないフランドールの会話相手としてマリサが出てきますが、最近ある狂気的な事件がありまして、それで順位が大幅にダウン。一体なんだって言うんだ？それではまず原作でのこの二人の関係を紹介していきましょう。まず初めてこのカップルが出会ったのはコウマ館だけ雨が降る日のことだった。異変と思ったマリサがコウマ館へ様子を見に来たところにフランドールと出会うことに。そっか、この二人はコウマ峡にて初めて出会ったんだ。初めて人間を見るフランドールがマリサがどんな人物なのか問うと、マリサは、そうだな、白霊霊夢、巫女だぜ。と誰でもわかる嘘を言い、フランにネタを振るのです。出た師匠譲りの嘘。マリサの師匠にして怨霊であるミマ様も自分のことを人間よ嘘って嘘つくところ、受け継がれているんだよな。ちなみに心霊病の EX でも似たようなことを言っているぞ。コウマ峡 EX でのフランドールの代名詞、あなたが、コンティニューできないのさ、は、マリサに向かって言ったセリフであり、二人はおしゃれな言い回しをし合うので相性がいいように見えますね。しかしそんなマリサとフランドールですが、東宝プロジェクトの公式ではここぐらいであまり接点がない。しかしながら、二次創作関連においては霧雨マリサがフランドールスカーレットのお姉ちゃん役を担当するいわゆる姉妹的な観点で扱われているんだよね。カップリングの発祥としては東方コウマ峡におけるセリフやフランの弾幕を回避するのにマリサのスピードがないとクリアできないから、また、設定上同じ魔法少女であるなど原因は色々あります。基本的に姉妹関係として書かれることが多く、わがまま妹をなだめる良き姉としての描写や遊び相手として書かれていますね。フラマリはシリアス系二次創作でも人気が高く、ストーリーに沿っての EX ボス時期としての対立、ストーリーの別話としてコウマ館によったマリサが地下の部屋を見つけてフランと会う出来事、小説そして誰もいなくなったをベースとした会話、などからのストーリーが定番だよね。そんな二人ですが、コウマ峡後の絡みはほぼ皆無。2021年10月24日強欲異文でついに出会うのですが、こちらも目立った会話はなかった。そして時は流れついに2023年8月、東宝公式漫画の東宝地霊記伝にて、ついに大きな絡みが見られました。霊夢が妙蓮寺に紛れ込んだ宮出口を探していた頃マリサは、ぶっ飛ばされていた。おい、まさかそれってば。その正体はフランドールスカーレットだった。マリサがなぜここにいるのか問うのですが、説明なんてできるわけないでしょと言い墓地を破壊。やっぱり原作フランドール怖すぎやろ。マリサが質問しても答えず、血を流そうとも攻撃はやめないという、東宝原作とは思えないほどにジャンプ漫画になっていたのです。
東宝漫画作品でここまでド派手な戦闘シーンはおそらく東宝暴月賞の綿月より姫戦ぐらいでしょう。みんなの憧れ金髪少女同士のカップリングフラマリが原作ではとんでもない結果だった。明るく人当たりのいいメイリンと、情緒不安定または無邪気で純粋な正確なフランドールの組み合わせに魅力を感じる人が多いことから人気が高いメイフラも、初の原作での絡みは狂気的な結果で迎えられました。ある意味ビッグサプライズです。ただ、まだこの二人のやりとりはまだ続きがありそうなので、その後はしっかりいいカップリングを見せてくれるとは思いますよ。メイカップリングのフラマリの初の漫画での絡みがこんな形だったとは。そう、人気投票第16回エクストラのベストパートナーランキングでは27位という超高順位のカップリング。さっきも言ったけど、二次創作ではレミリアより姉妹っぽい感じあるもんな。それでは人気投票コメントも見てみましょう。コウマ卿のエクストラでのセリフが忘れられない。原作ではそして誰もいなくなったの話をしてたのが印象的だよ。勝利後の英語で会話するシーンは意気投合し合っていましたしね。二次創作的には、マリサがコウマ館に忍び込んでいるところをフランが見かけて、遊ぼうと言ってきて、マリサは面倒見良さそうだから一緒に遊んであげて、フランはマリサに懐いていくって感じが理想。フランとマリサはわがままなフランを面倒見のいいマリサが本を読んでる感じがしていい。初期から出会っている二人だから今後の展開にも注目だよ。最新の展開では完全に仲違いしていますが、その後の展開によってはこの順位から大きく上がってトップクラスになるかもですよ。フランとしては本当は遊びたかっただけなので、マリサが呆れながら、仕方がないやつだなぁ。ほら、一緒に遊んであげるよ。って言って手を差し出す展開に期待です。原作でそんなものありえません。それではマリサの花嫁ランキング第6位は、マリサニトリペアです。に泊まりはお値段以上です。でもなんでこの順位なんだ？原作では結構関わってるでしょ。それはこの二人には決定的な関係が語られているからです。何々めちゃくちゃ気になる。まずマリサとニトリの関係性を解説しましょう。ニトリの登場は風神録からなんですが、東方地霊伝でのコンビ結成により注目を集めました。そうそう、地霊伝から付き添いでニトリが選ばれたのはびっくりだったよ。他の相手はアリス、パチュリーと魔法使い同士という共通点を持っていて、東方のカップリングでも長い歴史を持っていただけに、ニトマリというタッグは二次創作者たちには新鮮な驚きを持って迎えられましたね。仲の良さは本物で、東方3月制では給流滑りの金額を友達割をしてくれていて、ニトリにとってマリサは信頼できる人間だということがわかりますね。いいね公式でそんな信頼感あるセリフがあったとは。ただし、これでマリサの嫁候補としては逆にふさわしくない設定でもある。もはや公式が友達関係と言っている以上はもう有利展開は薄いな。だからこの順位なんだね。そう、我が道を行く研究者派だという意味では割と似た者同士であり、有利というよりは一緒につるんで何か企んでいる悪友同士、という関係が似合う関係性です。意外とマリサの交友関係にそういうタイプがそれまでいなかったからいい関係性ではあるよ。ちなみにニトリの方のカップリングの相手は影山ひな。わかる、こっちの方が有利展開が熱い感じするわ。そう、二次創作では特にニトリの嫁としてひなが激アツですね。役を拾い上げるひなにとって親しく接してくれる人がいなかったけど、ニトリは違ったみたいな展開が最高です。当時までは東方風神録の2面ボス3面ボスとして登場する2人でしたが、原作での接点は特にないのに人気の高いカップリング。ただ両者とも人間好きで流しひなとカッパの川流れ出川つながりという共通点があったんだけどな。しかし、最近ついに東方地霊記伝にて少し関わりがありました。まさかフラマリみたく破局シーンじゃないでしょうね。そんなフラグを乗り越え、影山ひなが溺れたニトリを助けるという公式で有利展開を披露。公式でニトひなはマジで神展開すぎだ。話を戻して、そんなニトリとマリサの関係としてはサポートキャラや親友というのが似合っていますね。マリサは魔法の、ニトリは機械と、ジャンルは違えどどちらも発明家であるからか、相性はいい感じだしね。ニトリが人間好きというのもありますが、この二人は有利というよりは悪友的な関係といったところでしょう。だから仲はいいけど、この順位に落ち着いたのね。それではこの二人のカップリングコメントを見てみましょう。ニトマリこそ王道、はっきりわかんだね。地霊伝で組んでからずっと好きな二人、好奇心×好奇心のブレーキが効かないコンビ感が最高です。ニトマリは生涯の研究課題。親友以上恋人未満の悪友ってイメージです。全人類東方地霊伝マリサシ一体を遊んでください。といったように、やはり他の方も親友や悪友的な味方ですね。この二人は確かに友達関係がいいかもな。地霊伝後も絡みが多くあり、かなり仲のいい二人なので私も好きなカップリングです。とはいえですよ、実はニトリはマリサのことが好きでしたってパターンもいいのでは？それはひなちゃんさんが黙っていません。では次に紹介するマリサとの花嫁ランキング第5位は、マリサ&パチュリーペアです。長らく愛され続けるカップリングなんだよな。しかしなぜこの順位なんだ？もうちょい高いイメージしかないよ。確かにこの二人はウィン版の第一作目のコウマ卿からの付き合いですもんね。
しかし原作ではこの二人はさほど仲がいいとは言えない。一体どういうことなんだ？それではまずはじめに彼女たちの関係性を紹介しましょう。先ほども言ったようにこの二人が初めて出会ったのは東方高魔教です。しょっぱなからパチュリーの図書館の本を借りパクしようとしているところにパチュリと出会います。とは言いつつも、かなりコミカルな会話をしていて、なかなか意気投合しているように見えるけどな。勝利後はパチュリーの弱々しいセリフを聞けます。強気なマリサと実は弱々しいパチュリーは相性がいい感じだし、ここからカップリングが生まれた感じがあるぜ。次に出会うのは東方水無双。今回もしっかり本を盗もうと試みている時にパチュリーと出会うことに、ここでもコミカルな会話が見られますが、後半は険悪ムードでパチュリーがマリサに、魔法使いならそのくらいわかるようになりなさい。と同僚者の魔法使いゆえに、ライバル意識をしている感じがありますね。まあライバルとして認めている感じがあるから逆に良くないか？さらに後半はマリサ側も強烈な言葉を放つのです。なに気になっちゃうじゃないの。それがこちら。ムキュー。マリサ、さあ答えな。外の世界に充満しているこの容器は、一体何なんだい？パチ、私はもうしばらく休憩するわ。役に立たないやつだな。この家もなんでこんなやつ買ってるんだ？めちゃくちゃ煽ってるかなり傷つくレベルの煽りですね。しかもこの満面の笑みですよ。役立たずと言い放った後に、なんでコウマ館はこんなやつ買ってるんだ？という非常に冷たいセリフを言っていますね。東方原作では強気なセリフがたくさんあるが、これはなかなかにスパイシーな掛け合いだな。ただこれは簡単に好きとか、仲がいいということを使わないところが東方原作の奥の深さなんですよ。二次創作のようにまた心を盗まれちゃったみたいなことにはならないのね。二次創作でのパチュリーとマリサの関係性は、マリサに好意を寄せている変態レベルでマリサに続婚のパチュリーという二次ネタが非常に有名であり、ギャグ系の二次創作ではアリス同様そういう方向に性格が改変されることが多いです。そっちの方が夢があるから有名になりがちだしね。そんなアリスやレイムなどとマリサの奪い合いを演じることもあるし、マリサにベタベタくっついたり変態的な行動をとることもよくあります。あまりにも有名なので、新参のファンからは原作パチュリーってこういうキャラなの？と驚くこともしばしばあるでしょう。究極の東方あるあるだなぁ。というかさっきそうだったし。実は初期の東方3月末松倉先生版の説明では、マリサと仲がいいと記載されているのですが、その後の東方地霊伝ではマリサはパチュリーと相性がいいがあまり好かれていないとされているのです。実際に東方3月生の漫画中でも、図書館から本を盗まれることにはいい印象を抱いていないシーンが見られています。二次創作みたいに、本当は来てくれて嬉しいみたいな感じじゃないんだ。まとめると同じ研究好き同士で話が合い、相性もいいですが、本を盗むなど自分のテリトリーに入り込んでくるなどの行為は好きではないという感じなんでしょう。パチュリーは静かなところを好んでそうだしね。結構複雑な関係性って感じかも。と言っても地霊伝では同じ研究好き同士で手を組み、コミカルな会話を披露しているし、完全に嫌いってわけじゃなさそうです。あくまでも同僚者の良きライバルってことだな。そういうことですね。二人にはこれからも仲良く喧嘩してほしいです。では次に紹介する、マリサの嫁ランキング第4位は、三つが白江の子&マリサペアです。おお、まさかのここで新キャラクター。そう、マリサの嫁候補に新たなダークホースが現れました。まず彼女たちの関係性を見ていきましょう。新作の10応援ストーリーではマリサを倒して無理やり仲間に引き込もうと挑んできますよ。マリサが勝利後、なんと彼女はマリサについて昔から存在を知っていることを語るのです。子供の頃に泣いていた頃とは比べ物にならないと、マリサの幼少期について知っている口ぶりを見せました。すご、あのマリサの幼少期を知っているなんて貴重なキャラだな。にしてもあの勝ち気なマリサが魔法の森に逃げ込む形で移り住んで、泣いていたとは驚きだよ。確か、移り住んだ理由としてはお父ちゃんとごたごたがあったからだよな。そう、マリサはもともとは人間の里にある名のある道具や霧雨店の娘さん、父親の後を継がなければいけない立場だったのですが、父親との仲が険悪になり感動してしまった。それにしてもあの火力大好きマンのマリサが子供時代は泣き虫だったなんて意外だな。ここまで成長したことに泣けてきますよね。でもさ、マリサは絵の子について全く知らない感じだよな。なんでマリサは絵の子の存在を知らないのさ。それは絵の子がまだ普通の年老いた山犬だったからですよ。あるきっかけで彼女のつけている宝力を見つけ出し、生命を浄化する月の宝珠に似た能力を持っていたため、れっきとした不老不死となれたようです。なるほど、魔法の森から出たことがないようだし、長く生きていたからマリサの子供時代を知っていたのか。となると小さい時からマリサを知っているというのは今回のランキング対象として強いな。ちょっとした幼馴染ですからね。マリサが感動されて魔法の森に行ったのはかなり昔から語られていたけど、それに関連した貴重な情報を持つキャラが出てくるとは夢にも思わなかったぜ。しかもこんなに自然に堂々と、また三つが白江のこのルートではかなり仲がいい感じですね。二人とも好戦的なところがあるから意気投合しているよな。また絵の子は優しいので大切な宝力を見せてあげるとも言ってくれ
てます。そしてのこエンディングではそれに通ずる話なんですが、感動的なんですよ。のんびりな東宝では珍しく王道なスカッとする感動エンディングなんだよな。今回の10応援でかなり深い関係になった二人ですね。のこは肩出しのお姉さんキャラらしいキャラだし、サバサバしている感じがマリサと相性いいからぴったりの花嫁だよ。またマリサは動物に好かれる傾向にあるので、二人は相性ぴったりです。こういった要素から見事、歴代のマリサの花嫁候補たちを飛び越えてこのランキングにランクイン。この二人の関係はこれからも期待しかないよ。二次創作でもかなりこの二人に関係するものが見られますからね。ただし、この花嫁には一つ非常にまずいことがあります。って思うとトラバサミが閉じます。手を繋いじゃうと切断しちゃいますね。では次に紹介する、マリサの嫁ランキング第3位は、アリス・マーガトロイドとマリサペアです。ちょっと何言っちゃってるの？原作でマリサとアリスはパチュリー同様に仲はあまり良くないっていうのは有名でしょ。そんな二人がこの順位はおかしくないか？それが一概に仲が悪いなんて言えない。むしろ裏ではできてんじゃないの？ってぐらい仲がいいんですよ。ほう、とっても気になるじゃないの。早速教えなさいよ。へい、それではまずはマリサとアリスの関係性について解説しましょう。マリサとアリスが出会ったのは東宝ヨーヨームではなくて東宝旧作の東宝の東宝怪奇団。PC98 番東宝旧作の最後の作品東宝怪奇団で登場したんだよな。その時はまだ体は小さいことからロリスと言われているんだ。現在の陰版とは容姿が異なりますが、同一人物の可能性が高いですね。いくつか理由があるのですが、例えば前回の東宝10応援で判明した過去の授業で紹介した通り、白霊霊夢と旧作の白霊霊夢が同一人物の可能性が非常に高いことが判明したからなんかがありますね。この頃のアリスはとても好戦的であり、またマリサとは同僚者でもありますが、大した魔法も使えないのに生きがってんじゃないわよなんて言ったりしています。おいおい、なかなかの異様だな。エクストラでもかなりリベンジに力が入っていました。そんなことが受け継がれているのか現在の陰版でも。アリス、所詮、あなたはの魔法使いね。マリサ、温室魔法使いよりは良くないか？と言い合ったりと、東宝ヨーヨームでもかなり仲がよろしくないセリフが見られます。ほら、やっぱりこの二人はそこまで仲いいとは言えないじゃん。しかし、その次の作品の映画賞では手を組むことになるのです。この二人が仲がいいと思えるセリフが映画賞5面で見れます。ここでは何か楽しげな雰囲気で、マリサはおちゃらけながらアリスの名前を言ってみたり、おちゃらけながら同僚者と言ってみたりとどう見てもマリサはアリスに対してそこまで嫌いな様子はありません。ちょっといい雰囲気なところもあるんじゃないの？さらにアリスはアリスで、マリサのおちゃらけに突っ込んであげたり、東宝プロジェクト全キャラでも最強クラスと言えるヤゴコロエイリンが現れた際はマリサに気をつけなさいとアドバイスを送っています。ちょっと、めちゃくちゃ仲いいじゃないか。そして東宝怪塚では完全に仲がいい場面がこっそりありました。怪塚はアリスが出ていないでしょ？ミスティアローレライのエンディングでわかるんですよ。全然関係ないキャラが出た。ミスティが宴会に歌を披露するのですが、その時にマリサの姿が見られます。その隣にはちょろっとですがアリスがいるんですよ。めちゃくちゃ仲いいじゃないの。そう、宴会という楽しい時間の時に嫌いな人とはお酒を飲まないでしょう。このことからそこまでアリスとマリサは仲が悪いとは言えないのです。AI 変後も一緒に永遠庭へ行くなどしていて、東方地霊伝時代にも割と楽しそうに会話しているからやっぱり二人は仲いいの？実はアリスとマリサが仲が悪いというのは違うのです。アリマリが仲が悪いという噂が広まった東方ヨーヨームのテキストでは、アリスも収集家であり、本などのマジックアイテムを収集する癖がある。収集家同士、マリサと勝ち合うことも多く、割と犬猿の仲だったりする。最近は曰く付きの人形集めにハマっている。割と犬猿の仲という言い方で言い換えれば少し喧嘩もしたりする、という捉え方ができます。確かに収集家同士と似ている部分も含まれているし、気が合う感じはあるよ。喧嘩が多いと仲が悪いは似ているようで違うしな。なので、もともとさほど仲が悪いとは言えないのです。また映画賞バッドエンドではアリスがマリサの家に泊まっていくのは珍しいと書かれていることから、すでにお泊まりもしているっぽいんですよ。やったー、お泊まりだなんて完全にできてるじゃん。確かにこの映画賞あたりからアリスがマリサのことを好きであるという二次設定がよく見られるようになった感じがあるな。さらにマリサがアリスのものを盗んだ描写は一度もなく、三妖精に霧雨魔法典を教えたのはアリスであったりと、やはり仲のいい描写がかなり多いです。同僚者といえど、パチュリーほど仲が悪いって感じじゃないのね。書籍ザグリモヤール・オブ・マリサにおいてもこいつに会うとよく使うと書かれていて、かなりの回数会っていることはほぼ間違いなく、そして極め付けは東方地霊記伝の、寝込んだマリサがアリスに看病をしていた。はい、完全にこの二人で来ています。心配そうにマリサが氷を入れ替えるシーンがあり、なんと完全なアリマリが公式で見られたんですよ。アリマリファンにとって神展開すぎだぜ。このように実は二人は非常に仲がいいことが判明し、恋人っぽいやりとりもしていることから見事3位にランクイン。ただやはり喧嘩もあるようなので、この順位に落ち着いたという感じです。とはいえ、しっかりと原作でアリマリが仲がいいことが分かってよかったよ。これからもお二方にはお幸せになっていただきたいですよ。ちなみに公式で夜のお泊まり会の様子なんていうのは？ありません。
それでは少し相談しに行ってきます。相談しに行くのにそれいりますか？さて続いてマリサの花嫁ランキング第2位は、マリサ&小石ペアです。好きです。大好きです。小石というと、かなり複雑で切ない設定があるけど、面倒見のいいマリサが小石を導くみたいなのたまんないです。原作では結構関わることが多いですしね。そんな二人の関係をまず見ていきましょう。まず小石とマリサが出会ったのはもちろん東方地雷伝。お空を倒してひとまず異変を解決したレイムとマリサ。鳥頭のお空から苦労して話を聞き出したところ、彼女に力を与えた神様は二人組らしい。おっと。二人組の神様といえば前作の東方風神録に登場した八坂かな子森安和子。特にお空に促したのは風神録6年ボスを務めたかな子様であり、連続で異変を起こしちゃいました。ほんと面白い人だ。可愛いから許してあげましょう。レイムとマリサは妖怪の山にある二人の神社森谷神社へ向かうことになります。東方地雷伝 EX ステージをマリサでプレイした小石撃破後の会話では、小石がマリサの強さを気に入っていることがわかります。またパチェに鳥装備では今度地雷伝に遊びに行くという約束までしているセリフが見られるんですよ。それがこちら、ニトリ、残念だったね。多分、神様はさんのためにならないことはしないよ。核融合は山の発展に役立つと思って、お前のところのペットを利用したに過ぎん。小石、そうなの？つまんないの。でもまあいいや。面白い人間に会えたし。マリサ、面白いぜ。小石、今度、家に遊びに来てよ。面白い音量とか用意しておくから。マリサ、行ってやってもいいんだがな。行く途中に障害が多い気もする。さすがは無邪気な三妖精からも好かれるマリサなだけあるぜ。さりげなく言ってやってもいいというのがイケメンすぎます。それにしてもですよ、彼女の方から家に来て、はそういうことですからね。一体どういうことでしょうか？しかも家に誘うぐらい気に入られているだけではない。東方蜃気楼の対戦後のセリフでは二人のトレンドマークである帽子を取り替えっこしようよ、と、小石の方から誘っているのです。はい、キュンしました。小石はそんなにもマリサのこと恋しちゃってるのね。それは言い過ぎや。そしてなんと、東方憑依花ではストーリーモードのコンビの一つにマリサと小石のコンビが結成。これ初めて見た時超絶ウルトラ有頂天だったよ。初めてこのコンビを見た時驚きと嬉しさが極まっていました。ちなみにマリサがマスター、小石がスレイブでストーリーコンセプトは純粋に楽しむ二人。純粋コンビいいね。確か東方憑依花のストーリーモードではプレイヤーが最初に戦う相手でもあるから、しょっぱなから驚きだったよ。小石とマリサが組んでいる理由としては無意識に小石が憑依していた感じです。やーん、ここでも小石の方から歩み寄ったんだ。もうマリちゃんさんキュンキュンです。さらに東方外来異変2018スプリング号の地雷伝クロスレビューでは、マリサは小石のことを評価しているのですが、コメントから東方憑依花でのことを評価していると思われるのですが、そのコメントがキュンし確定のコメントがされているんですよ。憑依花本編では語られなかったマリサの小石に対する本音めちゃくちゃ気になる。マリサが言うには、何考えてるかわからないやつだけど、組んでみると素直で扱いやすいやつなんだよ。わっほーい。マリちゃんさん完全にキュンしました。マリサから見ると小石は素直な子らしいですね。たまりませんこの関係。どっちもあんまり言葉には出さないけど実はお互い意識している感じがたまんない。恋バナ二度ハマりマリちゃんさん。それではこの二人に対するコメントを見てみましょう。この二人の相性っていいと思う。陰陽のバランスがいい感じ。別に仲がいいわけではなく、精神的な相性。不思議な関係がそこにある。二人とも好きなキャラクターで、東方憑依花でのこのコンビがものすごく大好き。純粋に楽しむ二人。天真爛漫な小石ちゃんと面倒見のいいマリサの組み合わせがいい感じ。といったように、誰しもが純粋な二人の関係性に心を打たれている人がいますね。どちらもなんだかんだ意識し合ってるし、言葉には出さないけどお互い好印象なのすごくいいよ。そのため、見事このランキングで2位とさせていただきました。小石の姉である悟りが主人公の東方地霊記伝では間違いなく小石も登場するはずなので、また巡り合う可能性があるから注目ですね。ちなみに私もマリサさんのこと、まあまあ好きですよ。それどちらかというと嫌いな部類じゃない？ではラストに紹介する、マリサの嫁ランキング第1位は、レイム&マリサペアです。これはもう揺るがないよね。揺るいじゃいけないですよ。レイム&マリサ、通称レイマリは二次創作で長らく人気の高いカップリング。だって、この二人は同じ辛い生まれながら支え合って生きているような感じがもうね。そう、それでは二人の切っても切り離せないファムとファイバー並みのつながりを解説しましょう。長年の親友関係であると同時に、妖怪退治家用の競争相手でもあります。東方本編での公式設定では腐れ縁といった設定であり、雨が降ったら帰れなくなって神社に泊まる、お茶を出しての対応といういわゆる幼馴染のような設定となっています。
東宝制作者ズン氏の先輩の方が開発した周想玉の極幻想テキストには、マリサは霊夢がいないとつまんなくて死んでしまうくらい、仲が良いという設定が書かれてあり、実は仲が悪いという設定が結構多い東宝プロジェクトにおいては珍しく仲がいい設定になっています。また周想玉はウィンバン前の作品だけど、この時すでに霊夢はウィンバン霊夢になっているから現在の設定の一つとして見れるぜ。ウィンバンになってからはゲーム本編では競い合っているので、会話があまり見られませんが、異変後は宴会で一緒にいることが多い。特に漫画作品では大概一緒に行動していることが多いですね。フラッと気のいいマリサが神社に立ち寄るんだよな。また人間の一番の楽しみの一つである食事でも一緒にいることが多い。東宝3月生では霊夢がタラの芽が収穫してきたのですが、マリサにも料理をご馳走してあげていて、一緒に食事をするシーンが見られます。もはや夫婦やないか。このようなシーンはこの二人ならではだよ。またスズナーンの8話9話では霊夢が雨に当たって熱を出していました。それを知ったマリサはすぐに神社に向かい、霊夢に私が治してやると何度も本人に言っています。そこまでして霊夢を思っていたんだ。泣けてくるぜ。東方水潮下では酔って寝込んでいた霊夢を看病していて、目覚めた霊夢に冷え水を渡すシーンは超神展開でした。チャオの恋愛漫画でありそうな場面じゃん。と入っても、マリサが霊夢にくっついてきてるのに近いですね。確かに霊夢からマリサに向かうことってないよね。なのでどちらかというと、マリサが花嫁な感じがありますが、ただ、水潮下では酔ったマリサをわざわざ神社まで運ぶ霊夢もいて、やはりどちらも相思相愛って感じなんですよ。しかもその後はしっかり一緒に朝ごはんもいただいています。付き合ってるとかじゃなくてもはや夫婦だもんね。また他人にどぎついことを言う霊夢ですが、あんまりマリサには言いませんね。マリサもしかりで、先ほど紹介したパチュリーみたくきついこと言わないよな。このようにあらゆる日常的な場面で霊夢とマリサが一緒にいて、楽しそうにしているシーンが見られます。やはりそんな二人に対して、誰しもが彼女たちの関係を認めているんですよ。第16回東宝人気投票ランキングエクストラベストパートナー部門有効投票総数10849票において、霊マリは1006票を獲得し第1位となりました。パッと見てわかるけどダントツ1位って感じだな。一つ前のつまり第2位の宇佐美蓮子とマエリベリーハーンは591票と376票とかなりの差を見せています。確かにこの差はすごいね。また第13回では霊夢側のカップリング中マリサ側のカップリング中の双方で第1位。ちなみに霊夢側では得票率 46%、マリサ側では 40% でほぼ半々。また同年10月に中国で行われた人気投票のカップリング部門有効投票総数5738票でも985票を獲得して第1位となっています。海外の方も認めるほどだし、やはりみんなマリサの嫁は霊夢と認めているのか。東宝最終回は霊マリ結婚でいいでしょう。とにかく東宝プロジェクトの主人公霧雨マリサがあまりにも魅力的すぎるキャラクターのため、他のキャラと付き合うところを見てみたいと、私たちに夢を見せてくれるんですよね。ほんとマリサが魅力的すぎるんだよ。ゆっくりマリサさんが言うとおかしいですが、これコスプレなので許して。それでは今回の授業はここまでです。いやいや、私が思うマリサの嫁はこれだっていうキャラがいたら教えてくれよな。またマリサの過去について知れる10応援で判明した過去についても解説しているので見ていってくださいね。それではここまでご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。